さあ、今日も一人2選手さん実況プレイ取っていこうと思うんだけど、今日はこちらのね、ケビン・デブルーネ選手を使っていこうと思いますと、まあこのね、先週からかな、来てるガチャで、まあ回したんだけど、結構いい感じのステータス、デブルーネ欲しくて、まあ回したら出たんだけど、まあ素晴らしいステータス。まあ当然ボールコントロールからフライパスまで全て90超えていて、まあプレスキックも上手いですよと、で、キック力も90超えていて、で、逆足も蹴れるよと、で、スキルも素晴らしいものがしっかりついてるんで、まあこちらデブルイネを使ってね、今回ね、試合取ってきます。さあ、手待ちました。インテル、なんとかさんお願いしますと、ちょっと待って。もうさ、カタカナも読めなくなっちまった、俺。さあ、選手の調子はいい感じと。まあ、あとはそうだね。まあ、ジルーとチキンソアレスの、ツートップリ行こうか。まあ、最近ね、このクロスゲーいいんじゃねえかなって思ってね、この辺、空中戦強いタイプをね、ツートップにするのにハマってるんで、ちょっと、そのね、強さも見てもらうか、みんなにね。さあ、ビージャーのイーグラ試合開始と、マグワイトップ下に、デブルイネ採用してるんで、でまあ、さっきも言った通り、ツートップがかなり、空中点強いタイプ2人になってるんで、この、右のアーノルドと左のペリシッチ、そこをね、基本的に起点にやっていきたいんだが、ここデブルイネ行くよ、デブルイネ、襲っていくよ、襲うからの、チキンギョソアレスだー。あ、ダメだ、もうマジで、未だに声が出ねえわ。今、なってたか分かった、俺が。チキンギョソアレスって言ったんだけど、まあ、分かったからなんて言ったかね、まだ回復しきってねえか、俺。てか、チキンギョソアレス決めてくれてもよかったっすけどね、今ね。あ、ジロシーよ、おいデクラネス。このデクラネスマジ強いからね、なんだっけ。買ったんだわ、俺。イングランドパックをね。いいって言われたから、イングランドパック。イングランドパックいいって言われたから、買ったんだけど、泣いてるキーパー相手。かなりいいね、これね。デクランライスと、あとベリンガムとかね、が欲しくて、まあ、買ったんだけど、まあ、かなりいいね。みんなもぜひ買った方がいい。900円なんで、正直900円くらいだったらね、1時間くらいバイトしたら稼げるから、みんな買った方がいいよ。オッケー、行こうか。ちょ、これ無理やな。あれだね。ボール取ったら、とりあえず、デブルイネ。デブルイネターゲット、デブルイネ。あ、見せた。デブルイネ。デブルイネにボール上げとけば、とりあえずね、なんとかしてくれるんで、彼がね。オッケー、チキンじゃない、デクラ。オッケー。なんでその程度がファールになる？そこ、ドロフリーキット。やめろよ。オッケー、ナイス。そこはしっかり薄こうか。オッケー、ナイス。で、ファンデフェン、ここ1対1強いんで大丈夫と。あ、大丈夫か、ファンデフェン。オッケー、ファンデフェンやりけ。カズミルからの、オッケー、ナイス。ただ、チキンヨサレス、ここで持っても、スピードないんで無理。オッケー、ナイス、ペリシ最高。ちょっと厳しいか。チキンよ、チキータいけ。オッケー、ファネベ。ガズでいけ。ファネベ。ただその中段まで対応。ファネベ。あ、オッケー。ナイスデクラン。デクランからの、オッケー、ジルーからの、で、ここ。ここでしっかりと時間かける。で、アーノルドからの、これさ、デブルに動きしてるね。なんでそれ繋げないんですか、アーノルドさん。ファネスティーバーティーバー。あ、やばい。オッケーです、ナイス。オッケー。デブルのワンタッチからの、さ、ジルーからの、これ、左開いてるね。最高だね。いくよ。ジルー行くよ。ジェラー。オッケー。マジで声出ねえんだけど、大丈夫かな、俺。それはビジャーのキックオフと。いや、この辺って普通の会話はできるんだけど、裏声とかが出ないよね。高い声が出ねえわ。多分みんなも経験あると思う。絶対経験あると思うんだけど、高い声が出ねえ、今。おやつチキンよからの、おやつ、ジル行くよ、ジル。あ、ジル欲しい。あ、ジル欲しいな。相手もアーノルド使ってんな、これ。アーノルドマジいい選手だからね。あ、カズミロ。カズミロ頑張ってくれ。オッケー、ここカズミロしっかり寄せていこうか。いや、正直、ファールでもいい、ここは。ファールでもいい。ナイス、ペリッシ。いや、ペリッシ最高。で、このね、両サイドバックっていうか、両ウィングバックだね。ウィングバックに、アーノルドと、誰だっけ？ペリッシ採用してんだけど、まあ、この二人がね、マジでスタミナもあって、運動量があってね、クロスも上手くて、ディフェンスもある程度計算できるっていう、もう最高の選手たちなんで、なかなかこのペリッシとか持ってる人少ないと思うんだけどね、マジで。このペリッシ持ってる人絶対使った方がいい、このね。ウィングバックっていうか、できるようになったじゃん、そのラインダウンで、まあ、ある程度サイドハーフの選手も、ディフェンス、戻らせれるってことができるようになったから、こうマジこの3バックで、サイドハーフ、ウィングバック、マジで合ってる。本当にね、めちゃくちゃおすすめなんで、マジ真似してほしい。ちょっとさっきから俺が下手くそすぎるなら、ちょっと黙ってほしい。目をつぶってほしい。オッケー。さあ、ジル行こうか、ジル行こう、頑張ろうか。ダシル、そしてチキンよからの、ジル行くよ。え、何やってるの、チキンよ、大丈夫？チキンよ、ちょっとさ、今の動き、ちょっとよくわかんなかったんだけどさ、気のせいかな？おやらっすよ。そして、シンプルに、デブルネからの、いや、デブルネ最高、からのジル？で、ジルからのチキンよ、チキンもう一回立て抜けて、あ、チキンよ、ちょっと微妙だな、動きかな、チキンよ、マイプレイ、おいしょ、なんとか。いや、なんとか、ちょ、これ前半ゼロで割れてな。オッケー、行こうか。ファネフェ。あ、ちょ、これ、この守備大事。この守備マジ大事。あ、ちょ、カーソルか、おかしい。ナイス。お、ダイクさん、くれ。オッケー、ダイクさん、デブルネ。ナイス、デブルネ。オッケー、ジル、いけるか、ジル。いや、ジル最高。あ、惜しい。おい、シバ、増やらせて。オッケー、しかし、ジルのギグラ試合再開と、まあ、さっきも言ったんだけど、このウィングバックにすると、やっぱスタミナ点がね、正直かなり厳しい部分があるんだけど、あ、ジル欲しいね。そこをね、このペリシッチとアーノルド、彼らスタミナがね、99近くあるんで、もうそうすることによって、ある程度やっぱ90分計算できるところがマジでおすすめ。本当にね、やっぱね、なんだからサッカー運動量っていうか、スタミナマジ大事だと思うんで、あ、ダイスでブルーね。で、ここで起点になる。ダイスでブルーね。こういうところからの、さ、シンプルクロス上げていこうか、これね。クロス行くよ。行くよ。ちょっと角ついてるよ。大丈夫か？あ、ちょっとまずいな。あ、ちょっとまずいよ。ちょっと充電がやばいかもしれん。10杯からだったから、充電やばいな、これ。
充電やばい時ってさ、カクつきやすいじゃん。でもさすがに、あのタイミングで10倍以下になってもう 1% しかないなんてことはないと思うから、さすがに持つと思うけど、OK ナイス。おい、チキンよ、チキン。あ、おっしな、チキンよ。おい、いいプレス、いいプレス、いいプレス。OK、立てます。OK ナイス。ナイス、勝つよ。あ、撃っちゃった。こういう時あるよな。おぉ、ちょっともうさ、よくわかんなくなっちゃってるって。おい、ナイス、勝つよ。勝つよ。からの技ち。おい、チキンよ、チキンよ。あ、チキン欲しいよ。ちょ、一旦充電するわ。一旦ちょっと充電する。あ、ちょ、充電器、ちょ、近くいねえな。おい、ナイス、カズミロ。カズミロからの、デグナレス。あ、ちょっと待ってか。あ、まずいな、ちょっと。デブレンでもっと顔出してほしいな。あれです。これティンバー行くか、これティンバー行くか、ティンバースピラーから行くか。で、デブレンで裏抜けしている。最高のデブレンからの、チョパーセー痛すぎねえか、お前。スカラームのスロイント。おい、ちょ、いいとこ投げてくんな。ガウショ、ガウショ。やばい、デグナレス、デグナレス、デグナレス、頑張れ。オッケー、ここはしっかり弾き返していく。からのスカラボール。押しめ。オッケー、デグナレス、デグナレス。あ、ちょ、どなたか。ナイス、ティーバー。いや、ティーバー最高。で、押しめ、マイプレイ行こうか。ナイス、押しめ、最高。押しめ、レスン行こう。これ、3決めるわ、これ。あっもう決めろよ、お前バカ。あ、カラバトリー行け、カラバトリー。オッケー、オッケー、ナイス、カラバトリー。カラバトリー、シップ、クロス行くよ。押しめ行くよ。あっオッケー、オッケー、いや、さすがの決定力だね。いや、そんなこともねえか、さすがの決定力だったら1点目か、さっきのワンチャンス決めるって話なんで、そこはビジャーのキックオフと、まあまあ、さすがにこの時間帯からまくられることはないと思うんで、しっかりレースにやっていこうか。さからの、おい、カーソル大丈夫か。カーソルチェンジがマジでね、このゲーム難しい。あれ、おしめ最高。一旦くれ。おい、ここシンプルにプレイしていくのマジ大事。おい、行くか、カラバトリー。オーケー、スカラボール。おい、カズミロ、さすがに空中するんで、ビジャーに負けるわけないと。あ、ちょっと今、あ、やばい。いや、ちょっとここでスピード乗らせるとまずいよ。おい、行ってよ、これ。オーケー。全然これいいプレイだから、これ戦んでよ、本当に。これはマジでいいプレイだから、俺反省してないから、これ普通に全然デスラとかじゃないから、これ本当にこれいいプレイだから、これ見てるけど、アイテムリプレイね、これ別にいいプレイだから。これさあ、デイコーのフリーキット、やめろよ、さすがやめろよ。オーケー。さあ、手足低減のゴールキット、いやもうね、前線はね、空中戦最強の2人がいるんで絶対大丈夫ですよ。押しめん頑張れよ。ナイス、押しめん、スカラボール、押しめん。オーケー。ケビンデビルリーからの、さあ、私言ったよね。オーケー。マイプレ。おい、やらせない。ナイス。いや、フリッポ最高。フリッポいけるわ、これ。絶対ダメだ。フリッポダブルタッチついてるかな。今、ダブルタッチやってくれたかな。いや、フリッポ、これプスバックしようか。シンプルクリア。オーケー。で、シンプルクリアしちゃって、これ、押しめん勝てるんで、これね。マジ、空中戦最強。そっちじゃねえって、前、大外フリッポンドフリだったんけ、今。オーケー。しっかりここは蹴らしておいて、ファネメこれ冷静に行こうか。ファネメ冷静ね。ナイス、ファネメ。で、シンプルにこれさ、サルチェンジいけるわ、これ。おい、ナイス。さあ、冷静に行こうか、これで。冷静にフリッポしっかり前空いてるんで運んでもらって。いや、バルベルで最高だね、このボックスね。で、シンプルにクロス上げていくよ、シンプルクロス上げていくよ。行くよ。行くぞ、カルバトリー。あ、よし。いや、マジ、空中戦強すぎるんだけど、あいつ。それがビージャーのギグラシアイスだけど、いや、さすがに 3-0 だったんで、大丈夫だと思うんだけど。行くよ、おしめ。手がないからね、これ、おしめ、いったい、おい、許しましょう。デブリンでかっこよくなったね、これね。まあ、シンプルに左蹴ります。オーケー。さすがにね、もうあれだね、多分そんなような気がしました。切断されました。さあ、というのがこちらね、ケビン・デブリンセン使ってみたんだけど、いや、今日はね、正直デブリンよりもあれ、やっぱサッカーフィジカル系ってことがよく分かったと思うんで、そこをちょっと今回はね、参考に。まあ、これ3-2-3-2も結構おすすめ。今まで3-4-3とか、3-3-3?3-3-3? よくわかんないわ。で、やってたんだけど、まあ、この2トップもね、最近悪くでいいんじゃないかなって思ったので、ぜひこのフォーメーションね、真似してみたらどうでしょうか。ということで、さよなら。